はい、こんにちは、ずんぞうです。今回ですね、仮面ライダー殺しをやっていこう。で、仮面ライダーギーツ使っていこうか。さっき出した動画がですね、あまりにも不安定だった結構不安定で、まあ、安定要素があんまなかった。正直あんまり参考にならなかったかなと思って、まあ、視聴者の皆さんには申し訳なかったと思ったんで、ちょっと今日は安定版ですね。安定版の編成組みました。で、まあ、仮面ライダーギーツ、これはまあ変わらず、まあ、これなんですけど、まあ、ギーツはまああれですね、このパーティーのスキブの合計が、スキブが22ある。この子がスキブ、まあ、スキブ武器なんですけど、まあ、スキブ22あるんで、まあ、初手変身できますよっていう感じですね。で、ギーツはやっぱり強い。なかなか性能高いね、これ。普通に結構10点中9点ぐらいはあってもいい気がする。で、これが、まあ、スキル強いですよっていう。100億出せますよっていう。で、リーダースキルがやっぱり5ゲシ1個に好きなんで、まあ、ちょっと相方っていうか、普通にあのギーツで行きたかった。普通に同リーダーでこのギーツ行きたかったんですけど、いなかったんだ。なので、この本、あのマーベル、キャプテンマーベルで、まあ、代用っちゃ代用してるかなっていう感じ。まあ、普通にフレンドをギーツにしちゃえば、もっと安定すると思うわ。フレンドをギーツにして、このキャプテンマーベルのところを、まあ、普通になんだ、なんか違うキャラにしとけば結構安定して戦えるかなっていう感じはするわ。で、ギーツ、スキブ、何でもいいスキブ武器で、カーリー、今回の仮面ライダーコロシアムの中でも結構、まあ、カーリーとこの武器、カーリーにこれつけとけばもうなんとかなるわっていう感じはまあするわ。結構で毒耐性つけてね。で、聴覚性はどれでもいいですね。で、アマテラス回復要因ですね。まあ、7ターンでこれ、覚醒いっぱい回復して、一旦チャージ割合回復もあって、まあ強いね。超覚醒どれでもよくて、で、この武器はまあ何でもいいわ。まあ溜まったら、これさ、このスキルで打ちたくて、まあ結構溜まっちゃうかなと思って、この27ターン、まあ溜まっちゃうのかなっていうことも加味して、まあ後ろのスキルは、まあ覚醒消せない回復全開とかを、まあするスキルがいいのかなと思ってる。で、まあ、これもつけたけどあんまりいらんかな。で、ヨグソトース超覚醒スキルプラスにして、まあ、これこの武器もなんか余った、枠が余ったんで捨てたつもり。チーム HP 持れるので持ってきた。帽子、ベレー帽か、ポンポンプリン、洗剤はいりません。で、マーベル、たこ焼きで、まあ、何でもいいね、この、まあ、武器も何でもいいと思ってる。で、耐性いりません。で、フレンドがスキブの武器、これはあれですね、稲姫のハロウィン稲姫で、洗剤いりません。まあ、マシンキャラ振ってるのありがたい。やってこう。よっしゃ、やっていっか。まずギーツ溜まってるんで、まあ打ってこう。ギーツ打ってって、で、まあ、一ターンか、そっか、一ターンなんで、これチャージしてこうか。で、チャージしてマーブル打って、で、5ゲシしていこう。相変わらず5ゲシをしていく男。これで、で、5ゲシして、いいね。よくない、この回復量見て、70万ぐらい結構してますよと。で、耐久して、まあここもまあ回復欠損したらヨグソトースとかも打っちゃってもいい気がする。でも本当にあの今日っていうか、最近この仮面ライダーコラボ始まったタイミングでもうずーっと動画を撮ってるもう暇さえあればというか、もうずーっと動画を撮りすぎてるし、もう序列が回ってないっていう。で、2回は耐久して OK で打ってって、打ってこう。で、5ゲシしようかな。5ゲシして、ここは4ゲシがいいか。で、光とかもらっちゃってもいいかな。あ、なんかルフィを思い出すねルフィをすごくなんか彷彿とさせていくような感じのパズル。これで OK、 5ゲシ3つ、ゲシ5ゲシは3つか。で、回復もしっかりできるね。できますと。で、倒して、いいね、倒せる。なかなか、やっぱこの50億出せるのもやっぱ強いし、もともとなんか10キロ積もちだから、これ、もともと、なんだ、覚醒スキルがもうめっちゃ高いから、火力覚醒いっぱい持ってるから、本当に、まあこのスキルを使わなくてもめちゃくちゃ火力出せるっていう、まあ、副属性、主属性、副属性、どっちも乾燥するっていうのがすげえ強い。なんか、微妙か？あ、いいんじゃない？これで。このルーレットいいじゃん。活用していこうね。このルーレット。で、倒して、OK、倒せるね。ほぼワンパン。ほとんどの方がワンパンしされていく。で、覚醒向こう来ました。これ溜まっちゃうし、打つか。待って。あと26%。
あと 26% しかない電池ね、バッテリーね、バッテリーがちょっとやばいぞ。これこうしてね、光もらう、 OK、 これでいいか。あ、完璧だ。でもこれ多分耐えるよな、多分こいつめっちゃ硬いから、この仮面ライダーめっちゃ硬いから、まあ、半端ですね、半端というか半分で、たまらないね。 OK、 こっち打ってこうか。で、まあ、大体色はあると思うし、大体色あると思うし、色がなかったら、まあ、耐久分割して耐久ですね、まあ、5なんだろうな、53とか53とかだったらわりかし耐久できるけど、まあ5分割、あ、5ドロップ、5ゲシが2個ないとかだった場合は結構厳しいかもしれない。まあ、その時はまあ色が6個、色何個ある、これ8個か。まあ普通に、まあ、53はまあ欲しいかなって思ってる、普通に。で、色が6ゲシ、光ドロップが6個、6個の場合はまあ分割した方がいいな。5ゲシっていうか分割した方が、まあ、結構物件が晴れていいなって思ってる。で、これでも乾燥してんな、普通に。結構な、まあまあ乾燥してる。で、回復してこう、うん、ここは回復してこう。で、4ゲシして、OK。うわー、足んねえか。足んねえか、ちょっと。4ゲシさえあれば。このパーティーのいいところが、アマテラスめっちゃ回復持ってっから、ドロキョ持ってっから、回復の4ゲシさえ盤面にあれば、絶対に耐久できるっていう、 100% 耐久できるっていう、多分ね、多分ちょっと保険かけば、えってて、これも打っちゃうか。もう4ターンに1回打てるし、でまあ普通にもういけるかな、全然いけると思う、これ。まあこんな感じで、あ、これでいいか、いいね。まあ、2個は欲しいかな、5ゲシ2個、5ゲシ2個は2個ロビンぐらい、2個ぐらいは欲しいかなって、まあ、思ってる。50億出していいね、まあ、このやっぱ50億副属性も乾燥できるのがマジで強い。で RX 待って、忘れた、あのあれがさ、あのなんだっけ、 30% グラビティ忘れたんだけど、まあこれで打ってこう。なんか打ってねえな、これ。なんでだ、あれか、ヨグストースで回復したんか、俺。まあ、普通に 30% グラビティ、 30% グラビティは欲しいかな、さすがにね。これ落としたい、どうやって頑張っても落としたい。落とした、これで、まあこれで、まあ、まあ半分いけば、半分いっちゃえば、まあこっちのもんだなっていう。結構これ1個でも乾燥してんの結構いいね。俺押してるわ、この人、この仮面ライダーめっちゃ押してる。ちょっとこれはですね、まあ、場合に面、幸いにも盤面があるんで、これ打っていいか。とにかくこの、覚醒無効と決断回復、まあ、覚醒無効かな。覚醒無効をいっぱい持っていくことが重要ですかね、本当に。このオトモアイルとか、割合回復系、割合回復系も重要。で、ちょっと削って、OK。で、耐久できる？うわ、回復すんの？それだけ？しかも。回復、自然治癒力高い系男子か。なるほど。じゃあ、これ5ゲシして、いいね、これで。まあ、水が分解できた気はしたけど、きません。で、15コンボ、OK。で、倒して、倒せる。うん、いいね。やっぱ、ギーツとマーベル、めちゃめちゃ火力出すんで、本当にこの子たちでカウントさせて倒していくっていう戦法。で、あとはもう覚醒無効、いっぱい詰め、サポート系はいっぱい詰めるっていう。まあ、感じがいいかな。で、打ってって、ここワンパンできそう。ここワンパンできそうな感じはするんで。まあ、これで、ちょっと、下手っぴやったけど、13、OK。で、このお邪魔がですね、半分か。これで半分か。で、回復危ないかな、ちょっと。回復取る気あるし。で、この、ちょっとこれ5ゲシしていいか。まあ危ないな、ちょっとこうかな。いいですね、これで。ちょっと待って、ミスってた。水がなんか
なんかサンドイッチされてる火のあの色の悪いサンドイッチで倒して、うん、まあ普通にまあ浴槽ソースとかスキブ枠でいいなと思ってるし、アマテラスも回復取り枠でいいなと思ってるし、カーリーは優秀、スキブも6個で、まあ結構洗剤もいっぱい触れて、スキルターンが短いからいいね。でこれ打ってって、でこのお邪魔がさっき言おうとしたことを言おう、あのお邪魔がさ、これマーベルの変換色だから、マーベルが変換してくれる、光で変換してくれるからすげえ助かる、すげえこれ光生成できていいなと思ってる。で暗闇は弾かないっていうか、暗闇ちょっと生成、うん、ちょっと硬いか、耐久して、うわそれ爆弾来るんか、うん、じゃあこれ打つか、どうとでもなるね、この編成優秀ですね。これ色、これ暗闇、これ光だよな、うわちょっと待って、ちょっと分割すっか、ちょっとこんな感じで分割すっか、 OK、 これちょっと若干分割して10コンも出して、どうなんだろう、やっぱり技術で攻略するっていう時点でもあんまりなんかなって思ってきた。でこれ耐久していいね、耐久値は高いですと、打ってって、でマーベル打ってって、まあ、これ難しいな、まあ慌てると思っちゃうか。でギーツを打って、で光をもらいたい、光をもらいたい、あーこれだけか、 OK、 これをもう、いやでもちょっと足んないか、ギーツがもう100億出して、これドロケを打って、光ギーツが100億出してくれる、100億出してくれるはずだと思うんで、まあ、これでいってほしい普通に。あれちょっと待って、ご一緒になってなかった、あれご一緒になってなかった、なってるか、よかった、なんかすごいもう目がおじいちゃんで、まあ、倒せました、まあ、安定して戦えるかなっていう感じはまあする、もう若干するかなって思ってる。でまあ普通にギーツギーツの方がいいね、まあ、マーベルキャップギーツマーベルっていうよりかはギーツの方がいいと思うんで、まあフレンドにギーツがいる方は、まあてかあれやん、サーチしたらよかったサーチしたらいっぱい出てきたかもしんないんだけど、まあいっか。でまあギーツの方が、まあ、安定はしますねっていう感じでしたね。まあ結構この仮面ライダーコロシアムをクリアするにあたって、まあ非常にまあ押さえておけるポイントとしては、まあなんだろう、この消せない回復のスキル持ってるキャラとか、まあ、割合回復とか覚醒向上全開のキャラとかを入れるとなお安定しますねっていう編成というか、まあそういう立ち回りがいいのかなと思ってる。よし、もしよければチャンネル登録高評価出しましたね。